ス、聞いてか。忘れられない夜にしたよ。その夜のことは本当に今でも忘れられない。まだ歌詞のついていないあの曲に、ナナがデタラメの英語を乗せて歌うから、まるで不思議な呪文でもかけられていくように、私はその声の虜になったんだよ。覚えてる？私とレンが初めて会った日。ああ、何年前だっけ？クリスマスライブ。2年3ヶ月前、こんな吹雪の夜だった。赤いワンピース着てた。服まで覚えてなくていいよ。いや、ノリの悪い客でさ、お前。史上最悪。何？戦闘陣取っといて棒立ちで俺に睨み聞かせて、なんだこの女とかすげえムカついて、楽屋でさノブに紹介された時だって奈々です、それだけ。他に言うことねえのかよ。あの頃なんだよ、ばあちゃん死んだの。ちょうど入ったバイトの金でクリスマスプレゼント買ったんだ。一人ぼっちになってかわいそうな自分のために。それが真っ赤なフリフリのワンピース。笑えるよね。で、それ見て惚れちゃったわけだ、俺は。嘘つけ。さっきムカついたって言った。そっか、歌で飯が食えるようにか。それはまたでっかい夢だな。でしょでしょ。ナナってね、地元でバンドやってた時は熱狂的なファンもいて結構有名人だったんだって。私もう大興奮しちゃった。俺もそういう話は嫌いじゃないけど、そんなトントン拍子に行くかな。大丈夫だって、私東京出てきてからすっごいついてるもん。お前がついててもしょうがないと思うんだけど。あ、ねえ、今日の夜さ、ナナたちと一緒にカラオケ行こうよ。庄司もナナの歌聞いたら絶対ファンになるって。ごめん、俺これから夜中までバイトなんだ。またバイト？せっかく東京出てきたのに庄司がバイトばっかじゃつまんないよ。ちょっと私との時間作ること考えてくれてもいいと思う。考えてるよ俺は。だからこうやって一緒に飯食ってるし、毎日会ってんじゃん。私はもっと映画とかおしゃれなお店とか行きたいの。
考えてないのはどっちだ。私間違ってる？あの表の張り紙見てきたんですけど。岡崎真一くん君すごくうまいんだけどさ、中学校中退、住所特になし、これって家出少年ってことだよね。いいよ、腕があれば関係ない。リスペクトしてるベーシストは？トラネスの本庄蓮。私もトラネス大好き。でも蓮はギターじゃん。え、知らないんですか？蓮は前のバンドではベース弾いてたんですよ。そうなんだ。でも私は匠のファンなの。仲良くなれそうだね。ただ一つだけ条件があるの。約束できないなら今のうち辞退して。レンを超えてね、シン。ブラストはあんたが作ったバンドだろ。ああ、心配で夜も眠れない。弁護士事務所なら東京にもあるしな。ナナちゃん。はい。ちょっと話があるんだけど、いいかな。はい。上り最終電車は間もなく発車いたします。この旅行の内容をご注意ください。ごめん、先行って、終電出ちゃう。走らなきゃ終電逃すって分かってて、なんで履くかな、そういう靴。わざとだよ。いいよ。悪いよ、私のせいだもん。風邪ひくよ。
もしもし。庄司。どうした？家じゃないの今。なんで帰ってないの？もうバイト終わってる時間だよね。終電逃しちゃってさ。今タクシー待ってるんだ。どうしよう。私仕事クビになっちゃった。っていうか失業？お店の経営はもうギリギリだったんだって。だけど店長さん、私が可愛いから1ヶ月だけでもいいかってつい採用しちゃったって言うんだよ。そんな言い訳ってあり？それは困ったもんだな。今日会いたい。今すぐ会いたい。ごめん、もう遅いから。明日の朝そっちに会いに行くよ。遅えなあ。仕事？仕事。何やってんの？サブリナ。サブリナ？うん。弟子たちはこれ抜いといてほしくないこれ。絶対。あ。ただいま。おかえり。うい。あれ。ご機嫌斜めじゃん。上京したての私はちゃんとやっていけるのかとても不安だったの。でも奈々と暮らし始めることに不思議と不安はなかったんだよ。うまく言えないけど。ああすいません、みんな注目、ちゃんと見て。どうぞ。小松奈々です。パソコンとかはできないんですけど、やる気だけはありますので、よろしくお願いします。おい。出版社？よくあんたなんか取るかしちゃったわね。ていうか、勤まるのあんたに。大丈夫だよ。ただの雑用のバイトだし、ほんとちっちゃい会社だもん。でもね、場所が青山なの。やっぱ違うよね、青山はさ。東京って感じで。買い物しまくって借金とか作んないでよ。心配ないって。私もナナ見てたらさ、背筋がシャキッとしてきた。